ス8名の出場です。さあまだ女子1ラウンドになっておりますが、ここは4分0秒台というところで、田中さん、非常にハイレベルな選手が多いので。そうですね、外国人は本当にハイレベルですが、日本人も日本選手権2連覇の陳連光、陳本さん、はい、先ほど宮間さんの方からご紹介もありましたけど、その国立競技場の日本人最高記録が4分12秒39です。この記録も更新も狙ってもらいたいものですね。さあ1周目の 400m です。68秒ですね。68秒ですか。 And on their first lap 400m 1 minute 8 seconds and 68. さあまず先頭に出ましたのがアメリカのシンプソンです。3分59秒90という記録を持ちますね。モスクワの銀メダリスト、結構国際陸上では金メダルを取っています。先頭はシンプソン、その後ろがオーストラリアのランカク、そしてアメリカのコーバーと続きます。はい、立ち止まらずどうぞ、奥の方へどうぞ。男子の走り高跳びの方ですが、高さが2m20… はい、上がってますか。この時点で、残念ながらスタッチ ICD の高張、それからオーストラリアのモジッチ、バハマの、イングラハム、この3名が競技を終えてまして、本日はそれぞれ 2m15 で競技を終えております。これから 2m20 を1回でクリアしている筑波大学の江藤隆が飛ぶわけですね。はい、これから江藤のジャンプです。トラックがあるのでちょっとタイミングが難しそうですね。さあ、そのトラックも 800m を通過していますが、2分13秒です。And after 800 meters, points, 10 minutes and 13 seconds.先頭はアメリカのジェニファー・シンプソン、その後ろがメニッサ・ダルカン、オーストラリア、そしてジェマ・コバーン、アメリカと続きます。1200m は3分17秒。さあ、走った時は飛べの音、オーストラリアのスタートです。スタッフでしたね、はい、この後が止めたこと、はい、現在6名が残っております。 And coming around their final lap, here they are leading this, the run, Simpson from the USA. 女子 1500m 競争、まもなく先頭フィニッシュです。ジェニファー・シンプソン、アメリカ。シンプソン速報4分3秒89と表示されました。国立競技場の記録4分0.2秒21にはわずかに及びました。